らっしゃいませ、まかまかチャンネルです。今回はですね、僕が観光釣り大使を務める南知多町の諸崎で、なんとですね、化石が発掘調査されることになったということで、そちらの事務局の、顧問である岡明彦先生、いつもお世話になってます県議会議員の先生ですの事務所に今回はやってきました。プロジェクトのこれからのお話をいろいろ伺わせていただけるということで、早速いろいろ伺っていきたいんですけど、こちらですね、世界第一級の深海生物化石発掘プロジェクトということで、まあ、ここでね、いろいろ話していても全然わからないと思うので、僕自身もまだ知らないことばかりなので、今日はいろいろとそちらの方を伺っていきたいと思います。いいですか、中入っちゃって大丈夫。はい、お邪魔します。さあ、早速中に入ってきました。今回お世話になります愛知県県議会議員緑区選出の岡明彦さんです。よろしくお願いします。はい、こんにちは。今日はようこそおいでいただいてありがとうございます。ありがとうございます。聞きをすると、はい、岩月さんはもう7年間南知多町の観光釣り大使で活躍されているというふうにお聞きをしておりますが、その南知多町でなんと今回夢のあるプロジェクトが発信するということで。そうなんです。いやー、すごいですよね。岩月さんは釣りだから、はい、魚を釣る、はい、で私が、まあ、皆さんと一緒に、学者の皆さんと一緒に進めているのは魚を掘る。魚を掘る方ですか。はい、そういうプロジェクトで。あ、掘るっていうのはその化石ですよね、もちろん。そうです。っていうのはどれぐらい前の化石が南知多町から出るんですか。ね、1800万年前の深海の化石が南知多町のある地域からで、その中では魚を釣る、こちらは魚がそこに化石に残っていて、その石を掘るというのを40年ぶりに大掛かりにやろうと。ということは、今僕が釣りをして釣っている魚のルーツみたいなものがその化石から出てくるっていう可能性も大いにあり得るわけですね。そういうことですね。ロマンがあるな。ただ深海の化石なので、多分岩月さんが釣ってる魚はもう少し浅いところで、まあ、深海の化石というと、まあ、1000メーターぐらい深いところの化石も出るっていうふうに言われていて。そういうことですか。はい、ってことは南知多町の海面線っていうか、その海がもっと昔は確かあれですよね、深かったんですよね。そうですね。あ、だからか。なるほど。めちゃめちゃ夢あるですね。でもそうですね、実は日本の地質学会が、はい、都道府県ごとに何々県の化石って決めていて、はい、それに認定されているのは南知多の深海の生物化石がそれに認定されている。で、合わせて僕も知らなかったんだけど、日本で一番有名な博物館、はい、これは東京の上野にあります。はい、この上野にある、国立の科学博物館、科博って言いますけど、はい、ここの中には実は南知多町のこの深海化石のコーナーまであって、それぐらいじゃすごい化石だ。そうなの、すごい化石なの。おまけにこの化石は、化石の世界の教科書にもこの南知多の化石は出てくると。へえ、それは珍しいっていうのとプラスなんですか、状態がいいとかあるんですか。そうですね、一つは珍しい。そもそも深海の化石というのは、はい、深海って積もっちゃうから、うんうんうん、化石になることはないので。ああ、なるほど。特別な条件でしか化石にならなくて、はい、例えば大きな地震が起こって、うんうん、海で雪崩のようなものが起こる。あ、その瞬間に上から下まで雪崩なので生物がパッケージされてる、はい、でそれがそのまま化石になって。そっか、普通にそこで死んでるだけだったら腐食しちゃって別に化石としては残んないですね。そうですね、特定の条件下においてっていうのが南知多町にあったと。でそれがまた上に上がってきて、はい、今地上で見ることができて。そうですね、パッケージされててもそのまま深海にあったら分かんないわけですね。そういうことですね。ってことはかなり限定された条件のものが今回のこの深海生物化石発掘プロジェクトの中で。そうです、発見されるんじゃないかと。はい、40年前にたまたま農地の造成をしてた時に、はい、こういう化石が見つかって、で、いろいろな標本で世界的な、まあ、一級の化石だと言われてたんだけど、今回は本格的なプロジェクトで偉い先生がいっぱい来て、でそれで日本中から来られて化石を発掘をしましょうということで。ロマンがすごいですね。でこれだけだったらつまんないじゃん。
はあ、南知多町の人たちもあまり知らなかったんで、はい、じゃあこういう素晴らしい化石があるよということを南知多町の人たちもたくさん知ってもらおう、うん、で例えば僕も昔化石を取りに行くので子供の頃、はい、すごい楽しい思いをしたので、うんうんうん、南知多町の、子供たち、はい、小学生の子たちがこの発掘のプロジェクトの時に見に来てもらってこんな風だよっていうことを見てもらったり発掘現場に立ち会えるってこと。そうですね、ちょっと危ないから少し離れるかもしれないけど、はい、あとは高校生でも地質地学好きな人がいっぱいいるので、ね、うんうん、愛知県中のそういう好きな高校生に、まあ、募集をかけて、はい、その高校生は、まあ、ちょっと発掘も一緒にやってもらおうかと、そういうようなプロジェクト名でおまけに、はい、化石を展示するそういう展示会もやろう、まあ、そんなことも考えているので、そういう意味では学術的なすごいプロジェクトと同時に地域の子どもや高校生や地域の人たちにも楽しんでもらう教育的なプロジェクトも並行してやりましょうという大きなものです。あ、じゃあもうこれからにもつながっていくということですね。そうです、未来につながる標本が出てくると、うん、これがまた世界的にいろいろ発信されるかもしれないというふうに言われていて、まあ、ちょっと愛知県って何と、うんうん、何もないじゃんって言われてたところの愛知県に実は世界を代表するかもしれない化石が、はい、まあ、出てくる可能性があるよってこういうプロジェクトなので、いやすごい、もうじゃあ福井じゃなくて化石といえば愛知諸崎になるんですね。恐竜、まあ、と言われると福井なんだけどいやいや、まあ、そういう意味で言うと技術的な価値で言えば別に、ね、すごいものですね。そうです、まさに釣り観光大使が喜んでくれそうなお魚、それも発光器がついてるお魚がいい状態で出てくるかもしれないので、裸イワシでしたっけこれ。そうです、ね、あ、だから DNA 鑑定したりして、はい、もう進化の様子が分かったりとか、まあ、いろんなことが可能性として言われてるという、まあ、そういうプロジェクトです。楽しみにしてください。めちゃめちゃ楽しいですね。これはすごい。これがもう来月には。そうですね、10月の下旬に、日本の一流の学者が集まって、それでみんなにやりましょうということ で私は6年前からその学者の先生たちと勉強会やってたので、はい、まあ、その関係もあって、こんな素晴らしいものなら、私たちも、まあ、政治に関わるものも行政に関わるものも応援しなきゃいけないなと、なるほど、こんな風に思って、まあ、事務局のお手伝いをしていると、こういうことです。そういうことですね。いや素晴らしい取り組みだと思います。本当に実際の化石とかも見てみたいんですけど。そうですね、ちょっとここから車で走ってもらうと、こういう化石を40年前に、まあ、掘ったというか採集した人の事務所がありますから。本当ですか。そこに一緒に行きましょう。生で見れるんですか。そうです。いや、じゃあもう見てる皆さんもぜひ今気になってると思うんで、引き続き動画ご覧ください。では行ってきます。はい、行ってきます。よろしくお願いします。の先ほど岩月さんにお話しした東海化石研究会の会長さんで、そして今回のこの発掘調査プロジェクトの責任者のお一人で、通常は歯医者さんの、八谷先生の化石部屋にご案内を申し上げました。岩月さん、いやすごいですね。これは先生、これが実際に南知多町で発掘された化石ということですか。そうです。皆さんあまりご存じないもんですからね、まあ、今から40年前にそのたまたま農地造成がありまして、そこで、まあ、こういった化石が見つかったんですけども、あまり知られないまま実はこれまでこういう形で保管されてきたんですけど、この度新しい研究方法が見つかったものですから、それで調べていくとなんかいろいろととんでもないことが分かるっていうことが出まして、で再度脚光を浴びるようになったんですね。はい、この辺りのこれ僕やっぱり釣り大使なんで、お魚の化石にすごく目が引かれるんですけど、これはいやこれね、もうサバです。サバ、はい、深海でね、海底のそのでランデ流って言いまして、海底の軸ずれが起きまして、はい、そこでこのサバも巻き込まれて化石になって死んだと言われています。なかなか先ほどちょっと岡先生から伺ったんですけど、出てこないんですね、こういう化石っていうか深海の、実はね、深海の地層ってね、日本がものすごくたくさんあるんです。世界的に見てね、ないんです、こんなところ。ご存知のように日本ってそのすごく地殻変動の激しいところで、海外なんか行くとほとんどこんなに流気って言いますけど、地上に海の地層が上がることがない。ましてやこれ実は 1000m 近い海の中の地層だって。だから、まあ、1800万年前っていう時代ですけども、 1000m もその間にこう、地上に深い海の地層が上がってきて、でその当時生きていたこういう深海生物なんかが化石で見つかったっていうのが実際のところです。ものすごいロマンがあるお話なんですけど、はい、今回のこの発掘に先生が期待されることっていうのはどんなことなんですか。
実を申し上げると新しい研究っていうのはそういう生物学的な体の成分だとか何かを調べることがこの40年ではできるようになって、で化石の中からそういうものを飛び出す調査ができたんです。でそうしたところが実は発光器、要するに深海魚の発光器そのものがまず残ってたということ、鱗、はい、に発光器が本当にその構造そのものが残ってて、あとさまざまな体の成分が残っていることが分かったんですけども、はい、ところが40年も前のものでしょ、はい、でこうやって置いていく間に中が酸化してしまってそういうものが変質してしまっている可能性が高いことも分かってきた、はい、そうするともう一回掘って新しいものを、研究に使うと、はい、もっと新しい事実が出るんじゃないかということで、はい、これはもう一回掘る必要があるんじゃないかという、それが実は発掘のきっかけです。なるほど、はい、じゃあその今まで分からなかったことが今回の発掘を通してやっぱり分かるようになる、出てくるんじゃないか、世界的なものが出るんじゃないかなって言われてます。今回このプロジェクトっていうのがかなり大規模じゃないですか、はい、でこのプロジェクトの先っていうのはどんなことがあるんですか。結局のところね、これだけの私のところでもこれだけあるんですよ、はい、国立科学博物館にも随分私ども出して、今特別なコーナーが国立科学博物館もあるんですけど、実は愛知県の皆さんこういうことほとんどご存知なかった。そうですね、はい、なので、結局のところどうしてそんなことになったかというと、愛知県に自然史の博物館がないからです。で日本中で今自然史系の博物館がない県は数県しかなくて、はい、全くそういう窓口がないのは愛知県一県のことです。そうなんだ。そうするとこういうものを要するに皆さんにお知らせするところがないのですから、結果として世界中で有名な話なのに、はい、愛知県だけが知らないと。だからできればこういうものを保管してきちんと未来に向けて、はい、残していただける愛知県にやっぱり博物館を作っていただくというのが本来将来的な私どもの運動になります。いや素敵なプロジェクトですね、はい、本当に。これを見た方でそういうのを応援したいなと思った方っていうのはどうやったらそういう活動に参加したりっていうのができるんですかね。今ね私どもは実を申し上げると掘る可能だから県からなかなかいただくとか公共団体からいただくってもできないんですよ、うんうんうん、したがってクラウドファンディングをさせていただいておりまして、そちらへご協力をいただけるとこの発掘費用としてあたがわせていただけると思うんです。本来ならば公共のところでお金もらわなきゃいけないんですよ、うんうん、でも皆さんのご協力によって今回発掘が成り立つようになっておりますので、はい、何卒ご協力のほどよろしくお願い申し上げます。いやもう本当にマカマカグループ岩月としても少しながら寄付させていただきました、はい、よろしくお願いします、はい、僕も南下町のことなんでどんどん応援したいと思いますんで、はい、いやもうこれ見てる皆さんもかなりロマンがあって本当に世界的な話ですね。そう世界的な話です。教科書にまで、世界の教科書にまで載っててみんなそんなこと知らないんですよ。知らないですね。僕もごめんなさい、お恥ずかしい話全然知らなかったんで、もっと南下町の魅力の一つとして、そうですよ、で愛知県の魅力の一つとして今後やっぱり皆さんの目に触れる機会をぜひお願いします。概要欄にも詳しい内容の方を貼らせていただきますんで、いやぜひ皆さんチェックしていただいてこの活動をよろしくお願いいたします。いやもう実際の発掘現場もちょっと見させていただきたいんですけど、はい、どうぞ見てください。じゃあもうマカマカチャンネルでそちらも密着させていただきますんで、皆さんチャンネル登録してぜひ次回の動画でもお会いしましょう。今日は本当にいろんなお話ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん夢チューブでクラウドファンでやってますから、ぜひともご協力よろしくお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。